おっさんもう一回ああちょっとあれだな。おお無理、おおなんだ高いじゃないよ。届いてる。あと10センチ届いてる。もっと下、もっと手前。そこそこ。よくかけなんも見えねえ煙でああそこかだから届きすぎてるぐらい届いてる。あ池のやつかてかとっつぁん花粉がすごいよ。あ煙で見えねうまく引っ掛けちゃう。回んなくなったプロペラが。ああじゃあバッテリー外れたのかな。うん。